わけで今コモン VSSR が終わったわけなんですが、一応俺はね万が一を考えてたのよ、うん、SR がもし負けた場合どうしようと、うん、でその時に思いついたのがキラカード全部、はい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 、だったらまあ負けんだろうということで一応それも作ってきました。でさすがにそうするとコモン側不利かなと思って、うん、コモン側も一応コモン負けた時用のやつあるので、あそう、まあ一旦ちょっとコモン蹴散らす、それとりあえずやるか。でもこれはどちらかというとそのそれよりはその先のデッキを見越して作られたデッキなんですよ。ちょっとは逆にこれがそう逆に速攻に脆い説がありましていやーでもさすがに勝てると思う。一応ルールとしてはベリリア、スーパーレア、あと マスターレアとかビクトリリアとか、うんうんうん、そういう類で、レアリティ表記のないカードはなし。あそうなんだ、うん、ただ光ってるっていうのはなしね。でただ光ってるが OK だったらフェアリーライフのプロモが OK になっちゃうから。確かに確かに、それはもう普通のデッキです、うん、ただのフルプロモのデッキになっちゃうから。そうなのでジュエルなしでいいの。じゃあない男なんで現在テーマだ。最初はグーじゃんけんポン。おっさあやばい終わりドロー。まずいかもしれんちょっと待って終わり。えごちそうする。ミサイルジェットはい1点終わり。ごちそうすだパンテラいやこれ結構優秀なんよ。だよね。だってそう2コスで3枚募集。そうカリアドラにね入れてる人いたもん。へえすげえ。むずめちゃめちゃミサイルジェット引くし1点プライマルスクリーム。うわーやばい。それはグールジェネレートだ。これは拾っとこうかな。天山って絶対やら入ってんじゃん。イービルフォース1点終わり。ドロイービルフォースしか引かんけどイービルフォース。いやマジやばい。それはクロスファイア。そんなアタック時う死にます。グール3枚ぐらいね。2枚か2枚か。このグールいいよな終わり。一番いいわそれが。よいしょ。でもいい山上からやばいかやばいじゃんそれちょっと待って。あー弱いです。危ねー弱くはねえんだけどな。点終わりです。 5000GT で終わった。うぃー積んだ。うぃー3点2点誰と積んだ。危ねーし結構ギリや。いやちょっとそれもう一回やったら負けるかもしれないから先行こう最初はグーじゃんけんポン。うわーうーん終わり。ふっ誰誰か分からんカード入れるね終わり。まあまあまあむずっ。どうしようかなこれやべえ普通に勝てギガント、はいね、うーわ強い。終わり。あんた終わり。おーオーマイガー。どうせ拾えるしな、そのデッキ引けば拾える。うわーマジか。はいはい、はい、1点はいで、切り札しだな。はははで、2点ふざけんなよ1点あー終わり。ダメだ負けました無理だこれ最初はグーじゃんけんポン。終わり終わり。まあまあまあ終わり。こだまんま。はい1点積んだ。終わり。ドロ終わり。きついそれギリギリ。はい呪文狙われたらワンドローだっけ。呪文またはカードの能力。はいはい大体ワンドロー。よいしょ。はい終わり。どうすんだこれ。プライマルスクリーム。うんプライマルスクリームで、うん、でアタック時手札捨ててここ終わり。ギリギリ。はいおー熱いなギリギリ。おおーいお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 いやでも5点なら別にあれで帰るぞ。5番で帰る。えいはいあー持ってんの。えいはいえいあーえいあーダメだ。イエーイ無理です終わりました。というわけで、勝者側のデッキ、赤単速攻ですね。まあ、やっぱ、CUC で、高レアリティに勝とうとしたら速攻しかないので、うん、まあ、どういう速攻にするかって話なんだけど、やっぱ、アンコモになった瞬間で、カードパワーが跳ね上がるんですよ。そうなんだよね。
で、まあ天才だなと思ったのはこのギガントと桃立ちキャンベロで、やばいね、これそうこれとんでもねえことになるんだよな、マジでそう、これのこれがさ、圧倒出しじゃんけんで出るからさ、手札も減るはさ、ダブルブレイカーで突撃してくるから、とんでもねえことなんだよね。というわけで、これの搭載によって、まあ、まあまあもうガチなんじゃないっていう結構強いよな、これ結構これやべえよ、マジで、うん、だってバッドブランドとか入れたら、マジベスト8とかにいそうだもん、いるまああとここ、GR だけね、ちょっと調整してもらえばって感じなんだけど、まあさすがにちょっとそれはナメップだけどね、うん、ナメップだけどでもいけるんじゃないかっていうぐらいのレベルではある。まあ基本的にあれだね、1コスト出してで2ターン目に、まあ、ギガント出してもいいし、こだまんまで抱えに行ってもいいし、3ターン目に殴る感じかな。2ターン目に殴るのはまあ多分この辺だけで、3ターン目に一気にバコンですね。最速3キルか、どうだから3キルしようとしたらブレイズ1ターン目出して2ターン目ギガント出して1点でしょ、うん、で3ターン目に別に何でもいいんだよな、別に何でもいい、何か出して、何か出して、だ別にこれでいいよ、これでアタックアタックでバルチュース出せば、そうね、別にバルしかないもんね。これでまあ6点だから、うん、強え強えは普通に、ただ強いデッキでしたはい、はい、むしろやっぱあれなんかな、これコーレアリティの方が不利なんかな、俺はずっとそう思ってるよ、うん、いやなんか SR のやつに関しては、まあ、正直あれは調整不足だったというか、多分セブンスセブン入れたらぶっちゃけここまで勝てるかなと思ってるよ俺ははい、というわけで敗者側、まあ墓地総数ですね、ほめほめろうなんですけど、うん、僕はずっと SR だと思ってたんですよ、うん、あいつレアリティ装備なかったわ、あそうなんだ、そうなんですよ、ちょっと俺も絶対 SR だと思ってたの、で、まあでも、まあ、5000GT 使えるし、クロスファイア使えるし、で、まあなんかこの辺使えるし、これも使えるこれも使えるってなったらさ、もう墓地と組むしかないやん。で、まあいろいろ考えしてたら、うん、まあ、そりゃ終わったわと思った。そうね。そりゃおったんよ、こいつが。おったね。そう、だからイビルフォースから天山出して、次のターンにまあ 5000GT ぶっ放せば勝てるよなと思って、このデッキができました。うん、まあ、デッキ自体はまあまあ強かったよ。うん、ただちょっと相手がそれ以上に早かったわ、うん、そう、取り替えが薄いからねちょっとね相性が悪かったですこれは。だからてっきりさ速攻全部 5cm 出したら勝つと思ってたのよ、うん、5cm 出す前に殺してくるからさ、確かに、そういやだからだってさ、こっちとしてもさ4ターン目に GT 出そうとしたらさ、これこれこれ要求なんよ、あそうね、そうだから大体5ターン目の予定だってん、うん、これとか使ってさ、うんうんうん、まあ別にこれこれの後にこれこれでもいいんだけど、あ、まあ確かに、まあ、結構しんどいよ言ってしまえば、うん、そうだからまあ4から5ターンの予定だったんだけど、そっちが3から4じゃない、そうだから単純にって早いんだよ、そうね、そうだから先行踏んでまあ5分あればいいなって感じ、先行でプライマルスクリーム踏ませたらまあ勝つ、うん、そう先行でプラ、いやでもいやでもよあんま関係ないかもよ、これ3ターン目にこれ出せるかどうかはある、マジで1003でこれ出せたら結構熱い、で1003でこれ出して踏んだらもう 5000GT 回収してゲームセットじゃん、そうね、そうそう、だから別にね、うん、1003出してしまえばもう何でもいい、確かに大体持ってる勝つということで、まあ、一応まあデッキ解説をするのであれば、裏切りダムスってカードね、ほらこれ確か墓地かあれね、山札回復の役割あるよね、だからまあちょ天山削りすぎた時に確かに、まあ、ダムス使って何とかしようと思って入れてたんだけど、まあそれどころじゃありませんでしたとそのやっぱ天山素出しまで考慮して裏切りダムスだったんだけど、素出しはほぼしません動き出すのボタンだもんな、そう素出しはないわ、うん、そんな感じです、はい、惜しかったね、なんか見た目強そうだのにね、これ、そう見た目強そうなんだよなこのデッキ、うん、悔しい、それがそのさ、高レアリティあるあるなんだけどさ、大体、うん、見た目強そうガチじゃない、だって光ってるもん、そう光ってるもんわかる、はい、というわけでですね、なんとこれちょっと5デッキもよう組んだなって思わん、うん、そうめちゃめちゃ大変そうじゃん、うん、だからそもそもカード集めるのが大変そうでしょ、うん、だったんだけどコンポフに協力してもらって LINE でパパパパパって送ったら全部パパパパって作ってくれたのよ、え、やば、そう、やばくない、天才だ、そうだからそのお礼にこのグラッツのスリーブをつけて返してそのままマギで売っていいよっつって、このグラッツにまだ許可もらってないんだけど、はい、まあ許してもらおう、それはそれ許してもらいましょう、というわけで、こちらの今日使ったデッキなんと全て、マギで販売します、まあ、誰が買うか知らないんだけどね、うん、あでも強そうだけどね、いや正直な話するとコモンとアンコモンのやつは絶対売れると思う、安いしな、うん、そう絶対売れると思う、で SR は売れ残ると思うあれ高すぎね、 SR はちょっと高い割に感がある高い割に感がある、まあ、あとハイオパーツいっぱい、あれのデッキに関しては GR は私物なんですよ、あ、そうだね、そう、だからあれだけ GR ないのよ、あ、まあまあまあ、つまりあれは多分売れない、GR つけたらあれもう本当に数万とかやばいよな、とんでもないことになっちゃうから、うん、でもあれだけ売れないんかな、あとはねワンチャン売れるかなと思ってます、これとかもね別にボス押す、うん、そう普通に多分結構天山墓地作りたい人は結構安いしな、うん、多分まあ現実はほめほめろ入れて完成じゃないですか、わかんないですけど、というわけで終わってみてどうですか、なんて言えばいいんですか、ちょっと予想とは違くなかった、結構 SR にもやべえのはいたでしょ、うん、そうそ う, そうなんかね SR といえばなんかもうでかいのしかないから、なんかもう最初の5ターンぐらい何もしないと思ってたから、そうそうそ う, そうめちゃめちゃ序盤から強かった、 GWD とさ、まあ、バックラストを発見した時にはもうあのねすごかったよ、そうね、でその状況で強欲が出てきたんだよね、おうおうおう、勝ったじゃんと思ってた勝ったじゃんと思ってたんだけどな、
やで、そう、あれ、そうそう、ベリリアまで入れようと思ったの、最初。ベリースーパー対コモンアンコモンっての考えてたんだけど、うん、あのね、あの SR のデッキ、別にベリー入れてもあんま変わらんかったんよ、実は。そうなんですが入るぐらい。そう、そうなんですとか、まあ、あと、白米男爵とか。でって感じなんだよね。何みたいな。そう、何って感じだったのよ。うん、それから、まあ、それに、あの、見た目があまり変わらないと。そうね。そう。なので、まあ、いいかっつって、省略して、こっちに行ったんだけどね。うん。いやー、ちょっと、これはリベンジします。いやー、マジかー。負けたわ。というわけで以上、今回は、コモンアンコモン VS 何でもあり。これ、コモンアンコモン勝つんだな。くそ。お疲れ様でーす。